皆さんこんにちは、ウーアチャンネルのしろっこです。よろしくお願いします。今回は前回に引き続きニューイヤーの攻略動画となります。前回はね、しろっこのマシンがこういった感じでしたよっていう動画だったんですけれども、今回は、皆さんに送るね攻略動画ということで、まあ、もちろんねこの画面にもある通り最重要になってくるのはこちらドラゴンバックですね。一番コースアウト率の高い部分がこちらのドラゴンバックとなっております。でその次に、スロープとなってくるわけなのですが、まあ、ここで、どういった感じで走らせることによってスロープでのコースアウトを防ぐことができるか、そしてドラゴンバックの侵入をどんだけ有利に進めることができるかっていうところをね紹介していきたいと思います。ということでまずは当日ですねフォースラボさんの方でお会いいたしましたガガンさんのですね、まあ、今回のコースを走らせた白子なりの今回のコースへの感想っていうのは、まあ、前回の動画で話していると思いますので、別のレーサーさんからのねまた違ったその印象とか違った感想っていうのをね今回ガガンさんにお聞きしてきましたので、まずはですねそちらの動画をご覧ください。どうぞ。あー、野菜だ、うま。どうもこんばんは。あ、こんばんは。じゃあこんにちは。こんにちは。今回のそのフォースラボ、まあ公式出られてないと思うんで、はい、フォースラボさんの走った感想っていうか、まあなんかここが難しいよ的なのがあれば一言いただきたいんですけど、まあ僕的なもので言わせてもらえるなら、やっぱりあのドラゴンからバンクへの着地位置、はい、あれが奥すぎるとやっぱあのバンクにすくい上げられて、はい、みんな上に上がっていっちゃってますし、はい、であとテーブルトップ、うん、あそこは飛びの姿勢というより着飛び方、うん、なんとも言えないんですけどね、うん、まあ低く飛ばしすぎると下手すればバウンシングのあそこにリアが当たってる人もいたし、あ、そうですね、高く飛ばしすぎると着地位置しくじるとそのままコーナーの外に放り出されるっていうので、はい、だからまあ全体的に僕、まあ、速度は今回やっぱり大事だとは思うんですけど、はい、やっぱりまあその姿勢制御と、まあ、よく言われてるウェイトバランスの今回はコースなような気がします。速度は大前提。そうですね、うん、だからあとはブレーキ効かせて安定を狙うのか、それともぶっ破して入れ込んでいく本当に姿勢制御だけでいくのか、まあ、今回この2択の勝負になるとは思うんですけど、はい、僕はひよって安定でいきます。安定でいきます。あのコースを見た時に、はい、あ、スプリントマッハ超速だなっていうイメージだったんですけど、走ってみるとだいぶ印象変わりましたよね。そうですね、ちょっとまあマッハ、まあ、入れられなくはないんですけど、さすがにちょっと初めイメージしてたノンブレ、はい、マッハだとマシンもげますね。前回ドカーンはちょっとできないです ね、 ですね。だから、まあ、リアのステ、まあ、ちょっとフロントよりリアステ、まあ、僕的な考えですけど、はい、リアのステーをまっすぐいかに当ててどうし本当にまっすぐ飛ばすか、はい、やっぱちょっとそういうところを加味してあと 1,2 時間やりたいですね。あ、わかりました。じゃあ今後の調整頑張ってください。はい、ありがとうございました。はい、ということでやはり皆さん気にされているのが、ドラゴンバックスロープということで、まあ、もちろん速度は大前提とおっしゃっていたんですが、まあ、ガガンさんのタイヤ径そしてね、まあ、電圧の調整をしていたところを見るとやはり速度は大事といえどもトップスピードはやっぱり気にされてたんじゃないかなと思います。ですので、まあ、今回のコースに関しましては、まあ、おそらく、まあ、もちろん姿勢制御ウェイトバランス踏まえた上で、まあ、速度の調整最終的に飛距離の調整といったような感じにするのが一番いいのではないかと僕個人思っております。結局のところなんですけれども、今からラボさんに行く方たくさんいると思いますので、基本的にねどこら辺まで飛ばせば入るのか、そしてどこまで飛ばせばコースアウトしちゃうのかっていうところを、今回スロー動画で見ていきたいんですけれども、今回ですねドラゴンバック、まあ、最重要であるドラゴンバックは許可をいただいたんですが、まあ、スロープの方はですねオリジナルセクションということで、まあ、大人の都合です。それではね早速、ドラゴンバックのスロー動画からご覧ください。どうぞ。それでは早速行ってみましょう。ピンク色のねマシンがラッコさんのマシンとなります。さあどのくらいまで皆さんジャンプするのか、効果スローモーションですよ。さあ内側からラッコさんがやってきてジャンプ、これはかなり高い位置だと思います。これはねかなり高い。どこでこんだけの速度を稼いでるのかというとやっぱり平面の部分なんですよね。ここまで飛ぶともうワンミスでコースアウトしちゃうので、まあ、次の周回見ててください。次の周回ラッコさんちょっとひねってしまいます。ひねった瞬間にバンパーをコースに打ち上げて跳ねてしまいましたね。これはコースに弾かれたんじゃなくてバンパーがコースの中の、まあ、床に当たってしまって弾かれた状態となっております。ですので、
まあ、次の周回を見ましょうか。次の周回を見ていただくと分かるんですが、このレイさんが走ってるこの位置、この位置は今リアを引っ掛けたんですが、この位置であれば、まあ、ほとんど完走すると。一番左のレーサーさんもこれ今後ろ乗り上げましたが、まあ、悠々と完走されております。やっぱりね、着地させる位置っていうのはかなり重要になってくるんじゃないかなと思います。次のジャンプもこれはちょっと高いとは思うんですけれども、一番速度の乗る大外でこの位置であれば、まあ、ちょっと攻めたりするときはありなのかなと思います。まあ、ですが、まあ、やっぱりこのバンクの下、バンクの継ぎ目の部分にこう着地させることによって、全体的なね、完走率っていうのは大幅に上がってくるのではないかなと思います。やっぱりね、この位置ってすごく重要ですよね。まあ、次の周回もここジャンプして、ほらバンクの始まりあたりに落とすと、まあ、リアが乗っかってようが、まあ、AT 等を搭載されていれば、まあ、別になんかすんなり入ってくれる感じはあります。さあ真ん中も、はい、このね、バンクの始まりと、まあ、バンクが終わってコーナーに入るところ、このね真ん中あたりっていうのがね一番攻め時なんじゃないかなと思います。まあ、その辺にジャンプさせて届かせることによって、まあ、コースアウトを防ぎつつ、その周回タイムっていうのもね稼いだりするんじゃないかなと思います。続きまして、これはねガガンさんのね、まあ、レースなんですけれども、ガガンさん一番左1コースからですね。ガガンさんがねすごくウェイトバランスと姿勢を気にされてただけあって、すごく綺麗なんですよ、ジャンプが。ちょっと見ててください。次2コースで帰ってきます。左から2個目ですね。もうトップなんですけれども、リフターをしっかり開いて落とす位置も完璧。この辺であればまずコースアウトしないです。なかなかね、まあ、もちろんそのバンパー車になってしまうと、まあ、弾かれたりすることはあるんですけれども、 AT やフレキであればこの位置であればまずこの感じね、この角度とこの位置、これねすごく綺麗なんですよ。ここをね目指していただけると、初心者レーサーさんとかは完走率ぐんと上がるんじゃないかなと思います。次4コースですね。右から2個目、ここ綺麗にジャンプしてますね。そしてファイナルラップ、一番内側ですよ。一番内側もしっかりね、ここあちょっとぶつかっちゃったんですけれども、まあ、ここに決めることによって完走率が上がると。はい、ということでいかがだったでしょうか。まあ、こちらに書いてある通り、ドラゴンバックの攻略は着地点の調整イコールトップスピードの調整という形になりました。で、3レーンのコース等であればドラゴンバックって言ったらブレーキをかけるのが、まあ、当たり前なんですけれども、5レーンのねドラゴンバックとか、まあ、15度とか20度バンク以下になってることっていうのは結構ありますから、角度的にブレーキをすらせると、まあ、全てのバンクですっちゃうよっていう現象がねよく起きますので、まあ、ノンブレーキでドラゴンバックを攻略するには、まあ、もちろんトップスピードの調整が必要になってくるよみたいな形になっていると思います。ドラゴンバックを攻略できたら次は、スロープなんじゃないのっていう感じではあるんですけれども、もちろんですねドラゴンバックからのバンク、こちらでねブレーキと何もすらせなければまあ普通に飛び越えてクリアできます。ただし、ドラゴンバック等でブレーキを効かせようと思ってバンパーをすらしたりしてる人はバンクを超えた後にですね再加速が間に合わずにバウンシングストレートに引っ掛けてしまう場合があります。引っ掛けてしまうとどうなるのかと言いますと、飛び越えたマシンよりも遠くに着地することになったりします。まあ、もちろん上でもう一度ジャンプしますので、スロープでジャンプしてさらに、スロープの頂上のバウンシングでジャンプしますから、まあ、おのずと着地点というのは遠くなっていきます。どんどん遠くなっていきますので、速度出てないのに着地点が遠くなる、まあ、あまりいいことではないんじゃないかなと僕個人は思っております。ですのでドラゴンバックを越えてバンクをクリアしたらスロープからのバウンシングはまあ必ずしっかり飛び越えていくといったような感じですかね。まあ、もちろんそのバンク等でプレートをすらせる方であれば、まあ、グリップを上げてみたりタイヤ径を小さくして、加速して、まあ、再加速にねしっかりと力を入れていくということが大事なんじゃないかなと思います。そして忘れてはいけないのが、まあ、何度も動画を見返していただければ分かると思いますが、リフターをね開く開かないでも自分のマシンの、姿勢等かなり変わってきます。で飛び越しとかねやるときにリフターをしっかり開いた方が、まあ、入りやすかったりするパターンがありますので、普段リフターを使わない方とかもですね、今回ばかりはねリフターを使ってみたりだとかしながら、姿勢制御っていうのをね、楽しみながら公式大会も優勝していただければいいかなと思います。
まあ、いつかね、ウワチャンネルを見てるリスナーさんたちが、チャンピオンズになることをね、心よりね、祈ってますんで、今週末、土曜日、日曜日と、公式大会ありますが、ぜひ検討なされてください。この動画が面白かったら、グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。